皆さんこんにちは、みずきあの青色 TV、 イエーイ、始めました。今日は23日目です。じゃあ早速23日目の方もやっていきたいと思います。それではどうぞ。はい、とりあえずメイクをして、ちょっと前髪とかを出して何もしてない状態なんですけど、朝ごはんの方をいただきたいと思います。あ、朝昼ごはんですね。まあ9時やから朝ごはんで、はい。で、朝ごはんはサラダ、キャベツたっぷりサラダと豆腐と納豆はやっぱ結構ため置きしてるからもういっぱいある。で、納豆は基本からしは入れない派です。はい。で、納豆のタレを入れて、で、あとモッツァレラチーズスティックです。豆乳も。じゃあいただきます。最近ね、豆乳にね結構飽きてきた。もうなんか豆乳全然いらんよみたいな感じになってる。もう豆乳私食べなくていいよって。じゃあ納豆からいただきます。やっぱ納豆はね、大豆なんでね、しっかり食べないとあかん。もう大豆尽くし。納豆に豆腐に、豆腐も大豆が入ってるから。で、豆乳も大豆やんな。いただきます。で、サラダには普通のドレッシングと簡単酢のレモンを入れてます。うん、ふん、なんか簡単酢のレモンがほんまに美味しくて、何にでも合うからマジでおすすめ。チーズが固まってきた。いただきます。何もつけんでも美味しいもん。これ、今回こんがり揚げれた。サラダ。豆乳。うめえ。モッツァレラチーズ食べんね。こうパン系が食べたい。フランスパンとかクロワッサンが久しぶりに食べたい。甘いパンは別に、なんかソーセージパンとかもまあ美味しいし好きやねんけど、あれ？でもクロワッサンでそう思ったら甘いよな。ラスクとか食パンとか、食パンは別にそんなあれやけど、あ、スティックパンとか食べたいな。お腹いっぱいになってきた。あとチーズスティックだけ。今日はお腹が空いて朝9時からご飯を食べてる。いつも12時過ぎて1時とか、たまに4時とかに朝昼ご飯を食べたりしてるんけど、なんかめちゃめちゃ朝にお腹が空き出して、今日はめっちゃ早い。最後はい、ということで朝ご飯ごちそうさまでした。お腹いっぱいやわ。今日はちょっとやることをしながら、マイキーソーのバトルロイヤル、バトルロイヤルやったっけ、バトルロイヤルかを見たいなと思ってて、そう、返却日が明日の夕方は昼までなんで、今日中に見ないと。キングスマンも借りたし、嘘を愛する女とかも借りてるということでね、また次のご飯で会いましょう。バイバーイ。はい、
今から夜ご飯を食べていこうと思います。まず夜ご飯はチキンライスを作りました。お腹が空いたのでチキンライスを作ったんやけど、ささみを入れてます。ささみたっぷり玉ねぎ入れたライスです。で、まあ、これがメインではありません。これは小皿っていうかちっちゃいお皿に入れてて、で、お味噌汁。このお味噌汁は、海藻たっぷりの豆腐も入った味噌汁です。で、メインがサラダ。キャベツたっぷりサラダです。キャベツはすごいバストにいいんでね。じゃあ、食べていこうと思います。それでは、いただきます。うん、おいしい。わかめ。はい、ということで夜ご飯ごちそうさまでした。もうお腹がいっぱいでいっぱいでいっぱいで、結局ちょっとやることやってたらね、 DVD も見れてないから返しに行かないと。ということで夜ご飯でした。今日も美味しかったです。それじゃあバイバーイ。はい、皆さんどうでしたか。23日目も無事に終了しました。イエーイイエーイ。ということでね、また24日も明日も頑張っていこうと思います。言うてる間にもうあと1週間とほんのちょっとぐらいなんでね、あっちうまいけど、まあ、やっていきたいと思います。今一言何か言うと、クロワッサンが食べたいです。ということでご視聴ありがとうございました。チャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。それじゃあまたねー。